でもそのゆうやさんにその最初の頃こういろいろまあプロデュースしてもらったり、その教わったことっていうのが、まあゆうやさんは割とほら過激な面だとかあんま良くない面とかが目立って出てるけど、すごくナイーブで本当僕にとってはものすごくいい人なんですよね。でと言うと他では悪いみたいですけれどもその辺は難しい表現なんですが、でだから何かの時にやっぱり僕なんかは誰のその弟子でもないけど、強いて言うならゆうやさんの弟子みたいなのがあってね、うん、内田流のその分家でまあなんとかこう独り立ちさせてもらってますけどみたいな。でゆうやさんがまあそんなに、まあ、歌の方ではこうメジャーになってないっていうか、その名前だけがね、プロデューサーとしての名前だけがまあ大きくなってるんだけど、ゆうやさんだったから、ね、ゆうやさんがまたいるからこう頑張れるってとこありますよね、だからゆうやさんは僕にとっては本当にもうなんかお守りみたいなもんですね愛情込めた内田裕也の、ね、うん、歌も澤田さん作られて、あれは傑作だと思いますか、はい、の息子の裕也さんっていうのはあれは最高ですけどね。Good evening, ladies and gentlemen. My name is Kamata. やりすぎだから。Here we go, man! Hey, come on! Hey, ladies and gentlemen, sing it for people there.愛と調和で Here we go, man! Dig it! If you're looking for trouble You came to the right place If you're looking for trouble Just look like in my face I was born standing upAnd talking back My daddy was a green eye Laughing just before I was real My middle name Misery Yeah. Well I'm evil So don't you mess around with meてるじゃない。レコーディングしてるの。さっきの昼間の話聞いたろ。後ろ姿 見せてみろって言うんだよ。後ろ姿が泣いている。まだ30になってねえからダメだったよ。ゆうやさんいくつよ。年のことはいいじゃないか別に。割と興奮してんだね今。肌の色がなかなか、どうして。鮮やかなピンク色。何を言ってるザーキーだね。しかし高い君、やっぱ年齢っていうのは肌の色で決まるのかよ。ゆうやさんを見てるとそうでもなさそうです。レコーディングっぽい目すんなよお前。やりにくいなこれは。危険な二人とか言って。But if you gonna start your love, don't you?
to you. Yes, I just a bigger, bigger, bigger love. I will do anything that night. Don't be a standing on a mouse. You're tired of standing out the bed. You're gonna stand and can't sit on it. I'm in, I'm in, I'm on, I'm on, baby. I'm asking much of you. Yeah, it's just a bigger, bigger, bigger hung love. Oh, well, I do, oh, well, I do that night. ジャズ喫茶っていうところに、まあ、ライブハウスに出てたら、はい、そこに東京からのバンドで寺内武さんが抜けた後の、はい、内田裕也とブルージーンズ、はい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 、で1回目は声もかけてくれなかったんだけど2回目に見えた時にちょうど階段のところで僕と裕也さんが会っちゃったんですよ、はい、でこっちはもう怖い人だと思ってるし、はい、って言ったら裕って言う裕、まあ、俺と一緒にやんねえかって言われて、いや、これはチャンスでもあるけど、ゆうやさんのために
やるのは違うっていうのははっきりしてるわけですよ。自分たちのためにどっかへ行きたいわけですね。その頃とは当時はファニーズっていう名前なんですけど、はいはい、でみんなに一応話したら、でもみんなが引っかかったのは渡辺プロだね。はいはい。ゆうやさんって、テレビ出られるかもしれない。それで代々木上原のあたりに、女の人のうちに、ゆうやさんがいるって。ただこれだけで言ったわけですよ。これすごい。代々木上原。広いですよ、はい。そうそう。有名な女の人のとこにいるんだと。しかも名前もわかんないですよ。女の人だもん。それまあ、それ、まあ、言ってもいいと思うんだけど、女優さんなんですよ。女優さんで、僕らも知ってる女優さんだったから、でそれが、まあ、ゆうやさんという名前と、女優さんの名前で、じゃあ知ってるだろうと、誰か。会えたんですよ。で、渡して、帰ってきたね。偉いでしょ、1週間ぐらいで。偉いですね。ありがとう。大変センスなんですけど、一曲、沢田研二とこれとで歌わせていただきたいと思います。いくぜ。オーライ、シャビゴー、カモン。Wonderland, you're marching, you're marching. Oh, Wonderland, you're marching. You're marching, honey. I wanna be in that number. Oh, Wonderland, you're marching. Now I'm the dream. I'm getting married. Hey, congratulations, ladies and gentlemen. But I'm singing on the disco marching. I wanna be in that number.Oh, let me sing, go on, marching in, all right. Oh my-
Generation. Sex on the game, bye man. ロックを歌ってらっしゃる。この番組も14年やってるんですがね、最初から出ていただきたいと思ってたの本当に待望でした。どうもありがとうございます。タキシード消えてしまう。ジュリーを見つけ出したのは飯尾さんって聞きましたけれども、ジュリーの最近ってのは変わりましたか？いや、もう最近は僕の方がいろいろ教えられることが多くて、死と仰いでおります。ジュリーはどうですか、これから飯尾さんに望むことは？そうですね、やっぱりいろんな仕事をされてますけど、やっぱり現役でね、バリバリ歌ってもらいたいし、で役者バカっていう言葉がありますけど、ロックンロールバカみたいな、そういう存在であってほしいですね。そうね、はい、ではね、そのね、ロックだけじゃなくて人生的にも結ばれてるお二人にね、僕はメドレーで歌っていただきたいと思うんですけど、はい、お願いいたします。
で僕あの裕也さんとあのそれこそあの売れる前に内田裕也とファニーズという名前でジャズキッズ何回かやって、その時にクリスマスの間際に上野テネシーっていうジャズキッズで突然その日になってあのホワイトクリスマスできるかっていう話になって、まあ、僕はタンバリンだけですから、まあ、やべえとか思いながら、まあ、とりあえずこうかなとかって言いながら、だいたい音楽的なことは太郎くんが全部、じゃあこんなもんかなってこれでいいですかってお問わせして、その時の光景を思い出したんですよ。お客さんパラパラで、その中で一番マシの女の人をずっと見て歌うんだよ、ゆうやさんが。男の子ってそうなんだ。もうレメンブルおいクリスマスずっと見てるんですよ。ほらチンとかやりながら、チンってやりながらお客さんもずっと見てるし、チンってやりながらずっとうわずっとずっと見てると思って、うん、その時のことを思い出して、なるほど、これしかない、決めてやる今夜だと思ったんですね。決めてやる今夜だ、決まったんでしょうその日、多分ほらもう裕也さんってね、はい、モテるんですよ。本当にモテるから、本当にもういろんなところでいろんな人連れてるの僕見たことありますからねなんでこの人と一緒にいるんだっていう、なんで本当にモテますからねあれ作曲家澤田文賢が私のために3年と6ヶ月の歳月をかけて地獄の黙示録にも匹敵する大作「決めてやる今夜」を。Love song, you can't love them. いいから飲みな。今夜はお前のために。シャラで、シャンペーン、おごって、やるぜ。やばい目で見るなよ。その気になるんじゃないよ。いいから聞きなよ。今夜は俺の話を生かしたロクンロー、俺には全て。いいから、今夜の俺の酒は
決めてやる今夜、決めてやる今夜、well, I can do anything, but I don't want my blue spaceship. Come on, clap your hands.
きな夜今夜はお前のために生かしたラブソング Thank you.